はい、どうもこみです。さて本日はこちら関西クラクラクラブのホームからお届けしていきたいというふうに思っております。で、今日はですね、ちょっと配置に合わせた攻め方の話をできればなと思っているんですけども、見てもらった方が早いと思うんでね、先に、見てもらうと、こんなような配置って皆さんたまに出くわしませんかね。これ結構極端な例なんですけど、四角くね、こう配置があったとして、9マスにこう割ったとき、こんな感じかな。ざっくりね。こことか、こことか、この位置、この丸書いたこの位置にタウンホールがある配置。そういう配置よく見かけませんかね。よくでもない。多分たまに見かけませんかね。で、一般的に僕多いと思ってるのは、こういう配置だと思うんですよね。こういうところにタウンホールがあるやつ、このね、隅っこにあるやつが、割と多いかなと思うんですけども、これはね、一番多分パターンは多くて、ドラゴンで攻める場合に、僕は攻めやすいタイプだと思ってるんですね、どっちかっていうと。で、次に、よくこれもあるのが、この真ん中、ここ、これ回廊系ですよね。中心配置はね、マルチ配置なんていうふうに呼んだりもしますけど、嫌ですね。僕は大嫌い。めっちゃ大嫌いですね。はい。で、それはそれでまたね、別の取り方を、過去に解説してるんで、そっち見ていただければと思うんですけど、今日話すのは、ここですね。ここ。わかりにくいな。だからこういうとこにあるですね。こういうとこに。こういうとこにある。こういうとこにタウンホールがある配置をどういうふうにドラゴンに取っていくかっていうね、話をしていきたいと思います。で、まずはね、アタックを見てもらった方が、これも分かりやすいと思うんで、先に見てもらいながら話をすると、これね、よくやりがちな方法っていうのが、突撃機関でこっちからね、行っちゃいたくなることはありません？僕はね、結構あったんですよね。ドラゴンをこの面に出して、突撃機関行けーみたいな感じで、このね、対角線上みたいなところにぶちかましていくみたいな。で大抵途中でトームが切れて落ちるか、ないしはトルネに捕まって G エンドになるか、どっちかなんですよね。で、散々パラね、涙を流したわけなんですけども、当たり前っちゃ当たり前かもしれないですね。こう攻めるのがね、やっぱセオリーだなーって思うし、やるコースべきですよね。今、エースさん、これ、タウンホールに対して、なんていうのかな、反対側ではなくて、横の向きからこう攻めていくっていうか、こういう風に、突撃艦をアプローチさせていくっていう感じですね。で、突撃艦の中にスパーガー号を入れてあるので、そいつにクローンかけて、インビジかけて、レイジかけて、ガーンとこの辺を、いわゆる花火ってやつですね。で、これでタウンホールの周りにある、火力が高い宝石とか、クランジョとか、この辺を潰していくっていう。で、残ったドラゴン部隊はこっち側にまっすぐ進んでいくように仕向けています。何体かね、タウンホール側にこっちに、行ってしまったやつもいますけども、基本はまっすぐ進めていって、タウンホール側に寄り道させないように、このカットを、バカゴでやっていく。ね、これがね、やっぱり、今みたいな、な場所にタウンホールがある場合の基本的な取り方なのかなって。なんで、ドラゴン出す位置もちょっと注意が必要で、ここからね、出して今いたと思うんですけども、ちょっとね、こっち側に寄せるべきですね。あんまり、今回のケース、タウンホールがここにあるじゃないですか、この左側にね。なんで、6時側に出しすぎちゃうと、ドラゴンが6時側にこう行っちゃうわけですよ。じゃなくって、より少しね、反対側っていうのかな、タウンホールと逆サイド側にこう出していって、で、その手前部分をこう花火で削ってあげれば、出したドラゴンは基本面で進んでいくから、こういう風になりやすいですよね。で、そのまま反対側まで突き抜けさせるという感じですね。で、ちょっとこう戻っていって、残った方を壊してくれるみたいな、そんなパターンを意識していくのがいいのかなっていう。で、ちょっとですね、もう一回この配置の特徴だけ見てほしいんですけども、こういう配置を相手にする場合、よく見なきゃいけないポイントっていうのが、特にドラゴンをする場合ですね。今回はドラゴンで攻める場合っていうことを考えて話しますけども、クランジョの位置ですね。これがもしも、こっちにあった場合は、ちょっと考えた方がいいかもしれないです。ここのタウンホールのケアっていうのを、花火とかね、突撃艦でやってもいいんですけど、ヒーローを生かしちゃうのも手ですね。人のこと。
化しちゃってタウンホールをヒーローで取っていきながら、ボマーとかに兵器を切り替えてドラゴンパートにボマーを混ぜていくよって、この援軍を呼び出さないようにしちゃうっていうパターンっていうのが、割と、まあ、個人的にはいいのかなと思います。今回のケースはクランジョンはここにねあったので、 S さんヒーローこっち歩かせて、まあ、クランジョンからラバーハンドとかアイスウォルムとか陸系に反応する援軍を呼び出さないような形をとってましたが、これがやっぱり基本形かなって思います。なるべく、クランジョの反対側に、バーバリアンキングアーチャークイーンはあるかと、クランジョはドラゴン出して追っていくっていうことですね。で、ここで花火を使いましたけども、花火使うのがねやっぱりこういうタイプの配置をドラゴンで取るには割と楽かなっていう気がします。選べるんであればですけどね。ただ、個人的に欲を言うと、落とす位置をね、ここにした方が良かったかもしれない。こっち側から行って。なんでかっていうと、投石の上に突撃艦を落としちゃって、そこの上でインビジブっちゃったもんだから、投石機がインビジ状態になっちゃって、逆に投石機が無敵状態になっちゃったのね。誰も投石を殴れないみたいな感じになって、でその投石が後ろから来るドラゴンガンガン撃ってたんで、突撃艦の中にスパビーズ入れてインビジブっていうパターンの場合は、落とす真下に投石機とか、まあ、できればマルチインフェルノとかシングルインフェルノもない方が、なるべくならいいですね。ヒーローとかも行ってほしくはないんですけど、ヒーローの場合動けばね、多少ターゲットが入ったりするんで、投石の、まあ、上っていうのが一番良くないなっていう。で、まあ、そこを意識しながら残ったアタックも見ていこうと思うんですけども、もう一本ですね、Sさんが取ってきてくれるのを見ていきます。これもね、まあ、綺麗にいってますね。これほぼ初見なんですけどね。うまいなーって感じですね。今回この黒つぼがみんな陸になってるんで、これはもうドラゴンですよね。で、タウンホールも、この、なんていうかな、若干十字側にあるので、バーバリアンキングとアーチャークイーンっていうのは、こちら側のね、サイドを歩かしていくっていう感じですね。ガイドラを使ってますね。ちょっとこれ贅沢だったかな。ベビドラにバルーンとかでも良かったような気はしなくもないけど。で、さっき言ったように、ここにね、やっぱ出すんですよ。これやっぱうまいですよね。ここエースさん出し方が。こっち側にドラゴンはあんまりね置かないんですね。なるべくドラゴンはこっちにこう行ってくれっていう、この部分を越えてほしくないんですね。で、突撃艦の中に、はい、これスパガゴ、レイジ、クロン、いわゆる花火ですね。こいつでタウンホール落としながら、この周辺を削っていく、こういう風に。変形しますね。そうすることによってドラゴンたちが寄り道せずにきっちりと、はい、この6時方面に向かって流れていくわけですね。イーグル方に、このドラゴンの集まり方ですよ。本当にいいですよね。で、さらに外周部分はババキンとアーチャークイーンがいるので、ドラゴンたちは壁の中をなるべく出ないように、ドラゴンライダーが1体ちょっと外周回っちゃっていますけども、中心部分にドラゴンライダー2体、プラスドラゴン1体、グランドウォーデン、なんなら序盤出したらアイドラまでいるという形で、こいつらで、壁の中を押し切っていくという感じですね。綺麗ですよね。ロイヤルチャンピオンにラッシー君がいないんだけども、全然そんなデメリットとかディスアンドバンテージかな、を意識さ気にさせないぐらいの圧倒的な全開になってますね。陸のクロスボウとね、ずっとパパキンカが残っているけども、まあ、ソラーのねユニットであるドラゴンライダーだったりグランドウォーデンがいるし、なんならアーチャークイーンも黒く残しちゃってるので、これはもう圧倒的ですね。はい、てな具合で、今回のケースも、ここを、スパガゴで削るから、この部分から、ドラゴンを出すと。ドラゴンを出していく。で、こういう、まあ、イメージですね。こういう形で、こう、面で進めていきながら、キングとクイーンで、外周をしっかりとカットしていくってな感じ。こんな感じ。いう感じですね。ドラゴンたちはこういう風に。この形がやっぱり意識できてくる。結構ですね、こういう、カドッコにタウンホールがないような配置に対してはアプローチがしやすくなるかなというふうに。で、ちょっとですね、僕のレジェンドで、ね、いくつか見てもらいたいのがあったんで、まあ、失敗例から見てほしいかな、まずは。これね、さっきのパターンですよね。で、さっきのパターンなんですけども、価格を使って、さっきの、Aさんと同じようにやってるんですけども、取れないんですね。で、なんで取れないかっていうのをちょっと、まあ、動画流しながら説明します。で、やってることはエースさんとほぼほぼ変わんないんですよ。タンフォー、クランジョが、このなんていうの、タンフォールと反対側に今回あったんで、キングクイーンはタンフォール側にこう歩かしていくようなルートをね、こう作って、ね、こういう風に歩かせていって、
で、ここから壁の中に入れていこうっていう感じですね。で、突撃艦にが、スーパーガーゴイルでここを削っていきます。で、ドラゴンたちはこの面から出していきながら、こっち側にこうね、進めていくと感じを取ってるんですけども、ドラゴン。ダメなんですよね。これが本当にね、全くダメ。ダメだろうなって気はしましたよ、ちょっとね。なんでかっていうと、主力となるあの防衛が、割とね、このタンホールの反対側にこう固まってるんですね。で、今回、このスーパーガーゴイルにクローンレイジバ、インビジーやる、まあ、花火を使った場合って、呪文の額をね、全部ここに費やすんですよ。で、全部費やしたにもかかわらず、壊したのが、これ、クラン城と、なんか相手のこの金庫とか、まあ、インフェルの1、2本みたいな感じですよね。あのまあクロスボウか、陸のクロスボウとかね。ほとんどね、これだけのユニットを使ったにではアドバンテージがないんですね。で、おまけにこの対空爆弾っていうのは赤い爆弾を大量に吸い込んだところにマルチインフェルノからのダメージ食らっちゃって、バカゴが序盤のインビジが解けた瞬間にパパパパって消えちゃったわけですよね。でそうなると、やっぱ残るのはこれですよ、この辺。マルチ、インフェルノタワー、イーグル砲、投石機、こいつらがもう丸々残っちゃったんですね。で、残しちゃったがためにもう、アーチャークイーンと、まあ、ロイちゃんいますけど、もうどうしようもないですよね、こうなっちゃうと。このね、ロケットバルーンはもうやけくそですね。投石機潰しやるみたいな感じで、もうやけくそで撃ちました。ほんときっちりやるんだったらね、こっちの施設を削ったり、この辺の、テスラを削って、パーセンテージをちゃんと稼ぐべきだったんだけども、まあ、今回ね、7分の5前回かな取れてたの最後1本欲しくてやけになっちゃいました大人げないというかね、はい、いう感じなんですけども、まあ、火力がねこういう風に分散されちゃっているような場合、タンホール周りに高火力がないですよっていう場合には、無理にここにね、突撃艦のそのスパガゴ花火みたいな強力なものを撃つんじゃなくて、本当にそれこそ、バルーンとドラゴンライダーとか、なんならクランチョないんだから、スーパーが、スニークゴブリンか。こと、スニーク艦で当ててもいいし、もうそれすら持たないですよね。人のこと、ここの壁からウォールバスター突っ込ましていって、タウンホールに向かわせながら後ろからキングクイーンで押していくとか、そんなパターンもいいと思うんですよね。そんなような感じで、まあ、戦術を選べるんであれば、必ずしもスパカゴに頼らない方がいいケースもあるってことですね。こういう場合、全然このタウンホールなんて、ね、ここにクイーンとかキングいるわけでもないし、相手のね、ヒーローだけでも処理できちゃうんだから、これはちょっと無駄したかな。やるんだったらババキンとクイーンでタウンホール追って、突撃艦はこの辺からこう当てていってね、この中心部分の、まあ、この辺とかこういうところかなに落として、で、中心部分全部スパガコで処理するとか、ね、いう風な起点を聞かせるべきでしたね。まあちょっと星1しちゃくねーとか思ってちょっと日和りましたね突撃艦を当てるなんていうね、愚かな真似をしましたけども、まあ皆さん同じ手を踏まないようにね、こういう風な、火力がタンホール周りにない配置に対しては、しっかりとですね、呪文だったり、ユニットコストを節約しながら取っていく方が、前回までは伸びますよというところをね、気をつけて、で、もう一本は、まあ、うまくいったものを見てもらおうかなと思います。こんな感じですね。やっぱり同じように、タウンホールがこういうね、角っこにないような感じなんだけども、この中心部分にインフェルノが2本あったり、投石機もこれ、スパコで狙えるゾーンですよね。こういう配置に対してはやっぱり、さっき言ったですね、突撃艦のスパカゴでタウンホール周りをオリオリっと削っていくようなパターンっていうのがいますね。多分ね、なんだけどこの辺とかこのマルチインフェルノの脇とかにトルネードがあった場合、タウンホールの逆側のこの部分からゴーって攻めちゃうと失敗しちゃうし、なんなら、こっちからこうね、今矢印カットから攻めるとドラゴンたちがこう割れちゃったりするんですね、こういう風に。割れちゃったりして、投石機にみんなこう撃たれてやられちゃうとかいうことになるぐらいであれば、ドラゴンたちが固まって動けるようにね、こういう風に、面で出してあげて、突撃艦でここを削る、で、ドラゴンたちはこっちに誘導するみたいなね。で、クランジョンはここにあるので、キングクイーンはこう逆側に、動かすみたいな、こんな感じのルート、ね、ドラゴンたちもちゃんとね、ほら、これスパカゴがいるおかげでさ、中心部分にこう向かっていくじゃないですか。
まあ最悪の援軍が出てきたよね、この細かいやつ。これね、あのレジェンド環境だと今スーパーウィザードを使ったペッカスパビズなんかがね流行っているので、上位陣ではあまりこういう骨盤が出てこないから気にせず、いつも、なんだっけ、ポイズンか、積まないんですけどね、こう急に来られちゃうとわわわわって感じですよね。ドラゴン一気にやられましたね。まあただちょっと余談になりますけども、主体からは外れるけど、ロイヤルチャンピオン出すときに、アーチャークイーンがこう最後に届かないところの施設を壊すこと、こういう一層壁の内側とか、こういうところ、ロイちゃんをこっちから当てて外周を歩かせるなんてことをしちゃうと、最後このね壁の内側が残った瞬間にアーチャークイーンがもう死んじゃうんで、壁の内側をしっかりロイちゃんで崩すことができさえすれば、あとは外周にこうねクイーンが流れている場合、もうそのクイーンで最後、またユニコーンついてますよね。ユニコーンクイーンで、時間まあ1分ぐらいこういう攻め方っていうのは余るから、じっくりじっくりね、やって、突破することができちゃうってことですね。なので、まあユニットは今回ね、防衛軍のところでだいぶ削られてやられちゃいましたけども、ロイヤルチャンピオンで壁の内側の残ったところ、特に盗賊クロスボウですね。この辺が処理できたので、まあ最後まで前回まで乗ります。ね、どうでしょうか、こういうね配置と出会った時に、なんだ、条件反射でタンホールの反対側、こっち側からゴーンって攻めるのはね、あまりドラゴンを使う上では効率的ではありませんので、やめた方がいいと思います。普通にこうどちらかのサイドからこう、攻めていく、こんな風にどっちかからですねやるパターンで、あとクランチを見ながら、キングクイーンの脱出位置を決めるという形を取った方が、まあ中身に別にスーパーガーゴイル、まあスーパーガーゴイルが入ってないパターンでも別にそんな大きく変わらないと思います。考え方としては横から攻めるというところを意識してもらうと、より前回まで伸びる可能性が高くなるかなというふうに思いますので、ぜひ、よろしければね、ご参考にしてもらったら幸いです。はい、というところでですね、本日は、タウンホールが、角にない配置のドラゴンでの取り方というところに関してお話をさせていただきました。ご参考になりましたでしょうかね。どうかな、結構ドラゴン使う人いると思うので、お役に立てれば嬉しいんですけどね。まあ、こんな形で私のチャンネル、クラン対戦の解説系の動画中心にやっております。今回タウンホール14でしたけども、12、13も広くやっておりますので、この動画がいいなと思ったらグッドボタン、チャンネル登録よろしくお願いします。そしてまた今後もご視聴どうぞよろしく。では本日も最後までご視聴どうもありがとうございました。また次の動画でお会いしましょう。バイバイ。